はい、こんにちは、116インズです。本業が一段落したので1週間ほど使ってニューヨーク旅行に出かけてきました。ニューヨークに行くのは人生で2回目。子供の時アメリカに住んでいた時に家族旅行で連れて行ってもらったことがありましたが、その時はまだ小学生で15年以上も前のことですので記憶がちょっとあやふや。旧ヤンキースタジアムでヤンキースとメッツのサブウェイシリーズをめちゃくちゃ楽しんだ記憶と、あとはまあ自由の女神ですとかナイアガラの滝を見た記憶くらいはあるんですが、結構忘れている部分も多かったので、今回はニューヨーク周辺、マンハッタン周辺で割と王道な観光地を巡ってきました。ただまあメジャーリーグファンとしてどうしても1日くらいは野球関連の観光もしたかったので、行きたいところを絞って今回行ってきました。まずはこちら MLB フラッグシップストア。2020年の秋にオープンしたまだ比較的新しいストアで、こちらでは MLB 全30球団の商品を扱うまさに文字通りの旗艦店。マンハッタン中心部シックスアベニュー沿い、セントラルパークにもほど近い場所にお店がありまして、どこからでもアクセスしやすい割と便利な立地にありました。ちなみに道一本向こう側フィフスアベニュー沿いにはこれの NBA 版に相当する NBA ストアもあり、 MLB フラッグシップストアからも歩いて10分強ですので、両リーグのファンの方々はこの2つの店をはしごしても楽しめそうかなと思いました。店内はこんな感じ、2階建てのお店なんですが、所狭しと MLB グッズが並んでいまして、もうねとにかく迷う、全部欲しくなっちゃうくらいに MLB グッズ目白押しという感じで、野球ファンのオアシスみたいな空間でした。ちょうどオールスター直前の時期でしたので、オールスター関連のグッズも結構置いてありましたね。オールスターの両リーグの T シャツやユニフォームもあって、種類は AL が大谷さん、ジャッジ、ラッチマン、NL がベッツ、アクーニャがあったかな。まあいわゆるスター選手のものが置いてある感じで、マリナーズの選手があればユニフォーム迷わず買ったんですがね、なかったのでそこは残念でしたが、せっかくシアトルで開催されるオールスターでしたので、自分が昔住んでいたオレゴン州出身のスーパースター候補ラッチマンの T シャツを買うことにしました。他にも狙っていたものとしてはマリナーズのシティコネクト関連のグッズ、あとは先輩からいい感じの帽子を買ってきてほしいとお願いされていましたので、それを探しながらお店をブラブラ。マリナーズの帽子はなぜか結構いろんな種類がありましたが、最終的にはシティコネクトのものをチョイスしました。また他球団のシティコネクト関連のグッズも結構ありましたね。これはホワイトソックスとエンゼルス、こちらはオリオールズ、さらにレッズやレッドソックスなどなどといった具合。レッズのシティコネクト、インディアのユニフォームと、あとはデラクルーズの T シャツがあったと思いましたが、やっぱり生で見るとかっこいいなと思いつつ、今回はちょっと予算の関係でパス。ジャイアンツやレンジャーズ、ダイヤモンドバックスなどのグッズもありましたね。本当にもうあっちを見てもこっちを見ても MLB グッズ、ご覧の通り帽子だけでも一コーナー占めるくらいに充実。ニューヨーク行ってもし欲しいチームの帽子があれば MLB フラッグシップストアにさえ行けばとりあえず手に入ります。あとはカード類もありましたね。今回運試しにフリロがカバーのトップス2023のシリーズ1を1パック購入しました。さて階段降りてもまだまだ MLB グッズ、ここには往年の名選手のグッズなんかも少し置いてありましたね。あとは上にはなかった各チームの T シャツですとか、女性用のサイズや子供用のグッズなんかも置いてありました。このフロアは他にもメモラビリアなんかもありまして、2016年のワールドシリーズ第7戦で実際に使用されたベースですとか、フィールドオブドリームスゲームのベースなど、そういったものがありましたね。あとはこれはただの展示なんだと思いますが、ゴールドグラブ賞のトロフィーもこんな感じだって、下には昨年の両リーグゴールドグラブ受賞者の名前も。買うものがなかったとしても見るだけで面白いものもあるのも、これも良かったかなと思っています。結局今回私はマリナーズシティコネクトのユニフォーム、フリオのやつと帽子、ラッチマンのオールスター T シャツ、カード、さらには先輩にはレンジャーズのシティコネクトの帽子、ピンバッジを購入。この写真には写っていないですが、これに加えてヤンキースの帽子も買って、合計で400ドルくらいでした。まあ円安の昨今ですので安くはないですが、日本で注文するとアメリカからの送料がかなり重くのしかかりますので、大満足。1時間半くらいのショッピングを満喫できました。で、その後買ったものを一旦ホテルの部屋に置いて地下鉄のグランドセントラルの駅へ移動。ここから電車に20分ほど揺られて着いたのはヤンキースタジアムです。冒頭でもお話ししましたが、旧ヤンキースタジアムには来たことがあったものの、2009年の新しいヤンキースタジアムに来るのは今回が初めて。 MLB フラッグシップストアでの買い物を楽しみすぎたあまり、本当は会場と同時に入りたかったんですけど、到着がちょっとギリギリになってしまって、球場内をじっくり見て回るほどの時間を取れなかったのが少し残念でした。とはいえヤンキースタジアム、まだ比較的新しい球場ということもあってか、中はなかなか綺麗。この日の試合はネスターコルテスのヒゲの模様がついたちょっと変わったドリンクカバーの配布もありましたね。ヤンキースを支えた名選手たちがでかくこうして飾られたりですとか、歴代の MVP 受賞者のこのような展示もありました。昨年 MVP を取ったジャッジもこの中にいましたね。
席からの眺めはだいたいこんな感じ。2階内野のメインレベル、前から3列目で、こちらの写真は iPhone で撮りましたので少し拡大しているんですけれども、実際の見え方は本当にこんな感じでしたね。想像以上にグラウンドが近く感じるような席でした。今回チケットは日本にいる間に二次流通サイトのスタブハブで購入しましたが、この席で53ドル、日本円で7500円とかで、その割には随分見やすかったのでコスパに優れる席だったかなと。昨年マリナーズでプレイしたアダム・フレイジャーさんのプレイもこの通りしっかり見ることができました。で、肝心の試合なんですが、この日はヤンキースとオリオールズ4連戦の最終戦、ヤンキース、セベリーノ、オリオールズ、ブラディッシュの両先発で始まった試合ですが、オリオールズがヘンダーソンの先頭打者ホームランでいきなり先制すると、3回に打線が爆発、一挙7点を挙げて試合を早々に決めると、続く4回にも5点を追加し、これで13対0。セベリーノはずっとらしくないピッチングが続いていましたが、この日も早々にノックアウトされてしまいましたので、ヤンキースファンからの大ブーイングを浴びながらマウンドを去ることとなってしまいました。ブーイングの声量が凄まじく、さらにこの後ヤンキース野手陣にも集中力を欠いたプレーが出てしまって、これまた大きなブーイングと、なるほどこれが本場ヤンキースファンのブーイングかと、ある意味本物を経験した瞬間でもありましたね。至るところからヤジも飛び交い、近くにいた子供がおそらくブーン監督に対してだと思いますが、大声で Change the Pitcher と言ってるのを見まして、本場のヤンキースファンはこうして育つのかとも思ったものでした。序盤から大量ビハインドとなったヤンキースはブラディッシュをはじめとしたオリオールズ投手陣を攻略できず、14対0で最終回へ。こうなるともうブルペンを消耗する意味もありませんから、ヤンキースは野手のカイナー・ファレファをマウンドへ。大量ビハインドとなった時点で IKF に投げさせろという声はちらほら聞こえていましたが、実際に IKF が登板したことでこの日一番の歓声が彼に対して上がりましたね。野手の登板は私人生で初めて見ましたので、これもまた面白かったかなと。この日が今季早くも4試合目の登板となった IKF ですが、ヒットこそ許したものの後続を立って無失点、敗色濃厚の展開ながらチームへの忠誠心を見せて試合の最後まで残ったヤンキースファンに一つ盛り上がりポイントを提供してくれました。私はヤンキース、オリオールズどちらのファンでもありませんが、この日の試合はオリオールズ期待の若手野手陣が躍動する姿ですとか、初めて見る野手のピッチング、さらには久々に生で味わったメジャーの試合、球場の雰囲気など含め本当にいい思い出となりました。で、ホテル戻って今日買ったカードを開けました。このチャンネル史上初の開封動画ですね。思ったよりも1パックにいろんな選手のカードが入っていて、昔はねこういったカード集めていたんですが、なんかねそれを思い出すようなワクワク感がありました。マーリンズのクーパー、レッドソックスのデュラン、ヒゲのドリンクカバーの元選手ネスター・コルテス、まあそんなすごいカード入っていませんでしたが、我らがマリナーズとビッグダンパーことカル・ローリー、ご覧の通り引き当ててテンションが上がっております。さらには昨年限りで移籍してしまいましたが、ハニガーのマリナーズ入りのカードも出てきまして、これもねいい記念となりました。という感じでね、久々に現地で MLB 楽しんできましたが、ニューヨークとなると日本からだと気軽に行くには少し遠いかもしれないものの、もし行かれる際は MLB フラッグシップストア、ヤンキースタジアム、こういった場所を訪れてみてはいかがでしょうか。このチャンネルでは MLB に関する話をしていきますので、気になった方はぜひですねチャンネル登録もしていただけると幸いです。それでは次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。